今回の昔の動物。ヒロノムスは古生代石炭紀後期ペンシルベニア紀の約3億1500万年前のカナダに生息していた爬虫類である。カシネリア、ウェストロティアーナなどと共に最初期の有用膜類とされる。体長は約30センチメートル、頭骨長約3センチメートル。外見は原生のトカゲによく似ていた。頭蓋骨は高さがあり、後部は切り立っていた。糞は細長く、顎骨端及び口蓋部の翼状骨には小さく鋭い歯を多数持っていた。